白駒ゲットにチャレンジします。時間がある限りするんで。行くぜ。なんか他にも全然もうアップデートしてから知らばんわと他の妖怪とか全くしてないね。おう白駒ゲットしたい今急いでそしたら他のもどんどんやっていきたい。3回知らばんわやっていきます。なんか声が小さい。聞こえない。あんま大きな声出せる状況、そんなことはないけど。行くぜ。すっごく嬉しい。知らばんわ知らばんわやったぜ。どれだっけおお素敵な出会いがありますように。運命の出会いを。僕ね、3回目、どれがいいの？レベルが前回はやっぱ変わるんだね。しかっていうと性格とかが変わるから、なんかこういうのはちょっとあんま好きじゃないんだよね。結局どれ選んでいいか分かんないから。今までいやらしいレベルが高いのでいいか。ええやろ。アッシュラオッケー。お出迎えで
らの国ではこんな出会いはなかったぜ。俺たち熱い関係になれるといいな。白駒白駒あ、白駒でいいか。やった。運命の出会いを。マジか。3回目できたな。素敵な出会いがありますように。出会いありました。ありがとうございます。カエルか。せっかくね、メラメライオンも B ランクと46まで来たけど、変えさせていただきます。やっぱ S ランクがいいよね。何がいいのかわかんないけど、まあいいか。オッケー。ちょっと上に持ってこよう。なんかほほ3回目で来たよ。嬉しい。来たね。ここまで早く終わるとは思わなかった。次何に挑戦しよう。ちょっと調べてからまた他の妖怪も強くしてどんどん集めていこう。もうこれからちょっと妖怪ウォッチ頑張っていこうかな。妖怪ウォッチ4、携帯でもアプリの方はプニプニしてるんで、基本なんていうのかな、今日も妖怪ウォッチプニプニのブラックダイヤネをねゲットしたくて、いやワイプをもう4500稼いで回して出ないでもうひたすらやってるんですけどね、やっぱなかなか出ないってきついな。ちょっと1回ぐらい9尾とかいける。すげえ。そうでもないのか。うわ、嬉しい。ってか、3回目だよ。まあ、今までも何回か戦ってるんで、結果的に最後1回はいかないから。3回目でゲットありがとうございます。さっきも言ったけど合計で30回ね、30回ぐらいで、今日のこの動画では3回目で見事 OK ということで、今日はこの辺で終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。おじきでした。バイバーイ。